今日は3月6日に撮影した動画を初のゆっくり実況でやっていきます。最初に来たのはこのチャンネルの名前にもなっているパノラマスーパーフォト 1200K、 主は中途層の方が好きだそうな。普通列車って来るまでが遅い。やっと来た。車両は 3100K の旧塗装、新塗装はガチでダサい。ああ、来ちゃったよ。3100K 新塗装が、ライトの間の白いのがダサい。C2 と連結してる時はいいんだけど。今度は何かな？1200K だ。対抗は3100K と3500K の未更新か。しかもこれは、いいなアリーヤン。今度はなんだ？おーおー、これは後に申請しかない。1700系、まさか見れるとは思わなかった。今度は3500系と3100系の一宮駅急行か。最後は6800系の後期車。てか、普通列車って、いつもここで幕回ししてるのに、今日はしてないな。今回は初のゆっくり実況をしてみました。どうでしたか？意見はコメント欄によろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。